まだ間に合う。届いてすぐ使える保育シアター。明日天気になーれの歌で天気がコロコロ変わる。雪が降ったり、飴玉が落ちてきたり、ゴロゴロ雷も。失敗ばかりのてるてる坊主くんをつい応援したくなる、そんなシアターです。お腹を空かせた赤ちゃんカタツムリ。何かを見つけたけど、大きくてよくわからない。拡大したイラストがクイズに。裏返すといろんなカタツムリに変身します。どちらも参加型だから子供たちも夢中。届いてすぐ使える保育シアターはプロフィールから販売中です。